こんばんは。ウェザーニュースキャスターの角田直子です。6月12日火曜日の全国の天気をお伝えします。沖縄は晴れて梅雨の中休みです。日差しを有効に活用してください。西日本、東日本の太平洋側では日差しが届きます。ただにわか雨や雷雨の可能性があるので折りたたみ傘をお持ちください。また日差しが届き気温が上がります。前日との体感差が大きくなるため体調を崩さないようお気をつけください。日本海側は雨が降ったり止んだりの一日となります。傘が必須です。北日本は雨の降りやすい一日です。特に東北北部や北海道は激しい雨風雷雨になる恐れがあります。警戒をしてください。また東北の北部から北海道にかけては昼間も気温があまり上がりません。厚手の上着で対策を行ってください。以上、全国の天気をお伝えしました。今日も一日お疲れ様でした。